結局勝てへんのかい、勝てへんのかい、痛い先生して逆転されて、その後逆転して逆に3で助けて、おお、これはもらったか、安心安心思ったら、その後で逆転されてよ、なんじゃ死のゲームだおい、死のゲームすぎやろ、で最後は負けるんかい、こい中2体で負けるんかい、おいや、なんやゴーランダ戦は、おい、スマッシュバランスか、大乱闘スマッシュバランスかな、おい、4にもなってこの、お互い投稿打点の、この貧難のチームが、この広い広いバンティンドーム、日本一、広い球場、ホームランが出にくい球場といっても、過言ではない。うん。そんなバンテリンドームで、ラストだー、ナイスだー、おい、ようやくこれな、打線爆発したかと思ったら、結局、今日は東海ですか、おー。まあ、これに関してはな、阪神というよりは、中日強すぎやろ、中日なんで5位やねん、これで。なんでこれで5位やねん、おいら。なあ、なんでこれで4ゲームも差があったんや、おー。この阪神と。4位阪神となんで、これ4ゲームも差があったんや。なんでお前ら横浜に3打差とんねんな。なんで横浜に3打差とんねん、こんなに強いより。中田翔抜き、ビジネスホーラン、石川高いホーラン、これで10点も取れんねやろな。なんで勝てるんだよ、おい。来て強すぎやろ、おいら。なんで1位じゃないねん、おいら。おはようにはマルティネスがおって、エースには高橋宏斗とかいう、ほぼ山田義信みたいな、メジャーリーガーおって、おー、柳、小笠原、おー、バッター言うたら、細川、福永、おー、カリステ、おー、で、守備では、田中美希や、おー。なんで勝てへんねん、なんで勝てへんねん、中1、中1強すぎんねん、これ。どうでも5位とは思えへん、ほんまによ。これで阪神、首位巨人と、まさかの、2.5 ゲーム差、東北ドームでもね、3連戦、月曜日から控えてますけども、これまでに差をね、縮めるどころか、どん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 広がってますわ。この前はね、0.5 秒とか、なんなら阪神が上におったはずなんやけど、なんか気がついたらな、気がついたら、2.5 もつけられますわ。あしたんだあしたんだおいな、嘘やろな、なんなんマジで。まず2回にね、阪神が、2点ね、お前の反応タイムリーで先制するんですけど、その裏、福田にヒット、そしてドローが細川、阪神天敵オールスターズの、細川に、スレーズ打たれて、そして、高橋周平、ライトさんでの逆転スリーラー、一気にね、試合をひっくり返せます。そして、その後、3回裏、さらに、カリスピンタイムリー、そして、福田にまずタイムリー許して、5対2。3回終わって5点目、5対2。ゲットだ、ゲットだ、ゲットだとやったな、お前ら。何してくれてんだよ、お前ら。まあ、高橋の逆転スリーラーは、まだ事故やとしても、このカリステ福田の連続タイムリーはないやろな。何してんだよ、おいな。なあ、伊藤はさ、味方がせっかくな、いい感じで先制して、スリーラーを打たれて、その後、この2点が余計やねん。この2点さえなければ、今日の試合な、はっきり言うて、阪神勝ったかもしらんわ。この2点が邪魔やねん、これな。なあ、これ2点なかったら今8対8やから、延長戦や今頃。今頃延長戦やっとるわ。伊藤大橋。この前はな、甲子園で、仲いいしってやったか。イビッチな、すごいだけど、いかんせん今シーズンは、続けてね、安定した投球ができない。2回投げたら1回打たれてんねん、これ。もうな、ほんまに今、金属疲労とかな、いろいろあるかもしれんけど、21年から、ルーキー時代からな、ずっとローテーション投げてきて、頑張ってくるんだけど、ちょっとな、なんやろな、簡単に打たれすぎやろな、これな。まあ、この2点ははっきりと思わかったね。この5対2。これでね、もう試合終わったかと思ったんですけど、その直後、4回にね、相手のファーボールとかあって、まあ、ダウン作ってね、そっから、斎藤さんね、左の巨人のね、高橋みたいな、スライダー投げてくる、斎藤っていうピッチャーがあったんですけど、大体投げるファン、タイムリーヒット、2点タイムリー、まあ、これはね、この、ナベロハのね、タイムリー。これがね、目指した大きかったね。はっきり言うて。これなかったらな、お前、終わってるわけやから、スリーアウト戦時で。
これ答えになるか、答えようになるか、全然ちゃうよ。ほんで、そのままね、続く芝田藩も、タイムで打ってくれて、一気に同点ですわ。ほんで、その勢いのままね、4回5回に、坂本さん、小畑藩のタイムリーで、一気にね、やってくれましたわ。逆転。ただ、5回裏、この回がウルシャだ。ウルシャに変わったんやけども、先頭ミキアにヒット、岡林にレフトのヒット、一塁一塁。さらに山本康弘に、痛恨のダブル満塁、ノーアウト満塁。ここや、これやろうな。ここでフォアボールだけないねん。ほんで、そっから開始の2犠牲フライ打たれて、福永にヒット打たれて、タイムリー。タイムリー打たれて、1点差。ここで、浜ちゃんにスイッチするも、続くバッター、ドラゴン細川、もう時すでに起こしや。もう十分時間あったからな、この開始半と福永のな、ところで、もう細川さん、竜の前にしとったわ、まだ。禁止打うな、もう。竜の前にしとで、すでにね、こう、記録と素早さが、これ以上上がりませんで、ここまで上がった状態。そこで迎えた3球目、浜ちゃんのボール捉えて、レフト線への、逆転タイムリーツーベース、9対8。キラキラシュートだ！キラキラシュートだ！ドラゴン大阪、シュートだ！お前は反省してるみたいな、ごめんから。ごめんから、ずっとそうや。ずっとそうや。激励、激励、激励。ドラゴンクロー、ドラゴンタイムだ。どんだけ本物をしてくんねん、ドラゴンタイムの技を。ドラゴン大阪だ。お前のせいやぞ。お前のせいで阪神タイガースが苦しんだんや。そしてさらに、続くピッチャー藤島藩を、2018年以来だか9年以来だか忘れましたけども、タイムリーヒット10対8、めちゃくちゃ大きい1点が最後に入りました。ハマチーハマチーハマチーなんでピッチャーにダメ押しを打たれなあかんねんな。そこは打たれなあかん、打たれたらあかんやろ。まあな、あのことか、あのところは、ウルシャーラーがな、作ったピンチやから。まあ、そこはな、もうしゃあないよ。ただ、ピッチャーにダイブリはないやろ！ピッチャーにダイブリはないやろ、おいな。何をしてんだよな。こんなんやってるから、お前、いつまでやっても敗戦処理なんやろ、おいな。まあ、あの矢野政権の時の輝きは何やったんやろ、2022年の。もうそろそろな、浜ちゃんも岩さんも、しっかり先頭出されるよ、はっきり言うて。そこはな、ほんまに、危機感持って、やっていかないと。危ないよ、ほんまに。他の他球団が、他の他球団が狙ってますから。危ないよ、ほんまに。そのまま、阪神タイガース、敗北ですわ。まあ、9回な、最後ちゃんと作ったけど。まあな、いかんせんライドルはそんな簡単にはいかへんよ。そんなもん当たり前やんか。見たらわかるやろ、あのボール。凄まじいボール投げとるわ、メジャーリーガーやね、ほぼ。うちのスアレスと一緒や。ロベルト・スアレスと。もうな、同レベルやから、はっきり言うて、マルディエさんは。ほんまにな、9回やったら、こんな点なんか入らへんねん。だから、8回でなんとかせなかったらあかんねん。8回で。8回でな、なんとかせなかったら、せなあかんかったや。まあな、もう、スエコが言うてもしゃないから、まあ、明日な、西勇気感。まあ、この前はちょっと無駄だけど、まあね、いかんせん防御率1点台やし、まあ、それなりのね、仕事はしてくれると思いますよ。まあね、打線が今日の感じで言ってくれれば、絶対にね、勝ちもすぐ思うんで、まあ、明日はね、左の松葉藩が先発だと思うんで、まあ、今年はね、野口さんが、おそらくライトで、スタメンで出てくるんじゃないかと思うんで、その野口さんにね、注目して、頑張っていきましょう。よろしく。